皆さんこんにちは。倹約 DIY です。今日はですね、電気工作 DIY に流用できる部品を回収するために電子レンジの分解についてご紹介していきたいと思います。今日の内容も以前からずっと調べたかったことの一つなんですね。格安または古いタイプの電子レンジの中には電気工作 DIY に流用できる美味しいパーツがあるらしいんです。これは以前に視聴者の方から情報提供もいただいていました。そこで今日は以前使っていた電子レンジがありますので、そちらを分解してパーツを回収してみたいと思います。そもそも電子レンジの仕組みとは、また流用できそうな部品とは一体何なのか、また分解時の注意点とは、そのあたりも含めて調査を行ってみましたので、個人的な見解と合わせて皆様にご紹介していきたいと思います。今回分解する電子レンジがこちらになります。ちょっとでかすぎてギリギリカメラに収まるかどうかってところなんですが、こちら比較的安いシャープの電子レンジですね。こちら以前私の家で使っていたものですが、今は使っていません。なぜか捨てずに保管してありますね。これ分解する電子レンジなんですが、仕組みの違いで実は格安のものとか古い電子レンジの方がいいパーツが取れます。そして最初にお話ししておかなければならないことは、電子レンジって内部にかなり高電圧の回路が使われていますので、感電等には細心の注意が必要です。もし試してみたいよという方はくれぐれも自己責任でやっていただきますようお願いいたします。内部に高電圧のコンデンサーが使われているらしくて、それがやばいみたいです。こちらはもう何年間も使われていませんので、もうコンデンサー放電しちゃってると思うんですけど、最近まで使っていたとかそういう場合ですと、内部のコンデンサーにまだ電気が残っているかもしれません。コンセントが抜いてあるからといって油断は禁物ですね。裏側にネジがありますので、外せば分解できそうですね。こっちにもネジがありました。これでほとんどの装置が見えますね。この中央にあるのがマグネトロンと呼ばれるマイクロ波を発生させる装置ですね。電子レンジの心臓部と言ってもいいと思います。ちょっと撮影がかなり難しいんですが、こちらが AC100V の配線ですね。この黒い配線がここの基板のところに入ってきています。これがフィルター回路のようですね。ここにごっついフューズがあります。17A 以上で切れるようです。ここから出た AC100V、 黒い線は片方はこちらの方に行っています。これは庫内の温度を測定する温度センサーです。150度以上でカットするようですね。温度ヒューズと呼ばれます。そしてもう一方、青色の方はこちらの方に行っていて、これ多分ヒューズの形状的にサーマルですね。バイメタルが入っていて、一定以上の温度になるとカットして、温度が下がればまた復帰するというタイプのようですね。こちらは145度以上でカットするようです。そして線はこちらちょっと見えにくいかもしれませんが、この辺にリレーとかがあってそっちの方に行ってますね。そしてここに制御基板があります。あと分かりやすいものが、ここが白熱電球がありますね。オーブン内を照らすランプです。そしてここに冷却用のファンを動かすためのモーターもありますね。コイルがむき出しです。あとちょっと画面内には映らないですが、下側にターンテーブルを回転させるためのモーターもあるはずです。これらは AC100V で動くものですね。
そしてここからはいよいよ核心部に入っていくわけですが、この下にあるでっかい物体、これがトランスなんですね。ここで AC100V を 2000V ぐらいまで昇圧しているようです。昇圧した電気をここにあるのが高圧のコンデンサーですね。ここが最初に言った一番危ないところです。ここ 2000V ぐらいかかっている場合があるそうです。まあ絶対大丈夫なのは分かってるんですけど、一応電圧も測定してみます。一切電気残ってませんね。そしてここの部分に高耐圧のダイオードがありまして、片方はグラウンドに落ちています。そしてもう一方がこちらのマグネトロンに入ってきていますね。さて今回のテーマの一つである DIY に流用できるパーツなんですが、一番有用と思われるパーツがこちらのトランスなんですね。めちゃくちゃ大きなトランスが使われています。そして動画の最初の方でお話ししていた格安のものや古い電子レンジの方がいいと言ったのは、ここのトランス部分が違うからなんですね。新しいものはここの部分がトランスではなくてインバーターになっているものがあるんですね。インバーター回路も使えなくはないと思うんですが、トランス式に比べると回路が複雑で DIY では使いにくいと思います。トランス式であれば単純なのでかなり流用ができるんですね。ちなみに電子レンジがインバーター式かトランス式か見分ける方法は、使用可能周波数を見ればわかりますね。50Hz、60Hz どちらでも使えるものはインバーター式だと思います。50Hz もしくは 60Hz どちらかでしか使えないものはトランス式の場合が多いと思いますね。それではいよいよ分解を行っていきたいと思います。大抵プラスドライバー1本あればできそうですね。やっぱりサーマルスイッチですね。これは温度センサーというか温度ヒューズですね。白熱電球です。ファンモーターですね。これがマグネトロンですね。トランスと高耐圧のコンデンサー、ダイオードを手に入れました。いや、トランスめちゃくちゃ重いです。ほぼ鉄の塊みたいな感じですね。
ターンテーブル用のモーターもゲットしました。ゆっくり回るので結構使い道があるかもしれませんね。この辺りにリレーがあります。これは基板についているのでちょっとめんどくさいです。この辺りのリミットスイッチは簡単に取り外せそうですね。リミットスイッチ3個をゲットしました。フィルター回路と制御基板以外は取り外しました。いや、異様に軽くて笑えますね。いかにトランスが重いかということが思い知らされました。電気関係の戦利品をまとめてみました。いや、大収穫ですね。やはり圧倒的に有用なのは先ほどもお話ししたこちらのトランスでしょう。 AC100V をイン化すればこれを見る限りでは 2260V 出力されます。まあ22倍ぐらいでしょうか。このトランスを流用すればいろいろなものが作れるみたいなので今後が楽しみです。そして私が調べた限りでは意外と流用する用途がないのがこちらのマグネトロンです。もし皆さんの中でこういった用途に使えるという方がいらっしゃったらぜひコメントで教えてください。そしてこの高耐圧コンデンサーもすごいですね。 2100V まで耐圧で 0.82 マイクロファラッドみたいです。これここに回路図が書いてありまして抵抗が並列接続されているみたいなので時間が経てば電気がちゃんと逃げるようになっていましたね。大きなコンデンサーなので蓄えられるエネルギーもさぞ大きいのかと思って計算してみましたが 2100V で 0.82 マイクロファラドで計算してみるとわずか 1.81 ジュールしかないですね。耐圧は高いですがさすがに静電容量が少なすぎますね。これも案外用途が限られるかもしれませんね。そしてこの2つの AC モーター、これは分かりやすいですね。こちらがいわゆるクマトリーモーターと呼ばれるモーターですね。そしてこちらがシンクロナスモーターと呼ばれるゆっくり回転する AC モーターです。どちらも AC100V を接続するだけで回転しますのでかなり流用しやすいモーターですね。あとは小物類ですね。温度ヒューズだったりリミットスイッチ、白熱電球といったものです。これら今は単体で部品で全然手に入るんですが電子レンジからも入手することができますね。あとはこちらのフィルター回路ですね。これも単体で使えると思います。そして基板類、リレーとか使えそうな部品もありますし、こういったロータリースイッチもあります。ちなみにこれがマイコンみたいですね。型番はちょっと見えません。あとは配線類とか AC100V のコードも一応入手できます。これなんか結構使えますからね。これちょうどコネクタあるんでちょっとこのモーター回転させてみましょう。いきます。バッチリですね。シンクロナスモーターの方もやってみます。分かりやすくするためにピンセットをつけてみました。いきます。バッチリですね。毎分3回転するようです。いかがだったでしょうか。今日は使わなくなった電子レンジを分解して電気工作に流用できそうな部品を回収してみました。結果は大満足ですね。流用できそうな部品がこんなに回収できました。早速こちらストックしておいて今後の DIY に役立てたいと思います。私このトランス使ってやってみたいこともあるんですよね。もしうまくいったらまた皆さんにご紹介したいと思います。最後に繰り返しにはなりますが、もし電子レンジを分解しようとするときは
感電には十分な注意が必要ですね。特にこのコンデンサーですね。このコンデンサに電気が残っていると大変危ないので、確実に放電していることを確認してから作業した方がいいと思います。さて、もし今日の動画が参考になったよという方は、ぜひ高評価の方お願いいたします。また、私のチャンネルではいろいろな倹約になる情報をお伝えしていきたいと思っていますので、もしそういったことに興味がある方は、ぜひチャンネル登録の方もお願いいたします。それでは、今日も長時間のご視聴ありがとうございました。それでは皆さんまた次回。さようなら。